はい、こんにちは。はい、こんにちは。新年、明けましておめでとうございます。はい、明けましておめでとうございます。本年度もよろしくお願いします。はい、よろしくお願いいたします。で、なんだかっちゃんです。もういいです。新年一発目あたりにね。一発目あたりに、まあ、心霊スポットで縁起のいいとこで、神社。はい、神社巡りというかね、神社いろいろ巡ってみようかと思います。今年は、飛躍の年にしたいもんで、神社巡りをしようかななんて思ってます。で、ここどこ、はい、で、ここ、有名な神社で、有名なのここ。はい、有名です。いわゆる勝負運とかそういうところの神社で、有名なところで、織田信長が、また出た。違う。戦国系のあれじゃないから一応。織田信長が出たらもうインチキに近いな。マジか。あなたの言うことみんな信じちゃうから。織田信長出たらもうインチキくせえな。まあなんか、名前にあやかろうっていう感はあるけど。この織田信長が稲葉山城、要は岐阜県を攻めるときに、最初あの人愛知の人だから。知らねえ。だから、愛知県に積んどって岐阜県を攻めますっていう、稲葉山城を攻めるときに、戦勝祈願をここでしたっていう有名な神社です。岐阜に攻めるのに何、わざわざ岐阜に来てお参りするの変だろう。当時とちょっと違うから。この辺、この辺が愛知かは知らんけど。この辺岐阜だろう。だから、やったんやか、開運、勝負運にご利益があります。開運。まあそういうね、戦勝祈願をするぐらいだから何か勝負したいときに、勝負運をあげたいときに来ればいいんじゃないかな。あ、いいね。ここの、お守りや絵馬には織田信長関連が書かれているものもありますので、織田信長好きの方はぜひお出かけください。まあ別にね、大丈夫。記事にこそ出てるけど、別にその戦国スポット目当ての意味合いで来てはないから、ここは。別にその400年前を冷静しろとは言わない。単純にその、なんていうの、神社として、ここはいかがですかっていうのをね、今回は、その、やる感じで。で、ここの、本殿の軒下の左右にある木造作りの竜の彫刻があって、そこがパワースポットとして有名です。竜は開運パワーが非常に強いので、彫刻もきっとパワーを分けてもらえるでしょう。本殿参拝後に軒下に寄るのも忘れないようにしてくださいね、とあります。さあ、パワースポット一箇所目。あのさ、もうなんか、テンション下がるのやめよう。俺の頭の中今インチキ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 って五円玉持ってけよ。あるかな。でもあなたさ、そういうなんか五円玉お金入れるとさ、無駄なお金入れやがってって言うじゃない。うん、無駄なお金や。住職におめえ小銭が入るんやろ、はい、俺はやらない。このさ、霊感ある人がさ、俺はやらないって言い切るものをさ、やらされる気持ちがさ。手を合わして何にもならなかったらすっげえ腹立つやん。そこで腹を立てる人はなんていうの、自分の努力が足りないという自覚をするだけじゃないの。だったら努力をしやいじゃん。5円払う必要なくなる、うん、おっと、神社の動画の最初で言うセリフじゃねえなこれ。神社が喜ぶだけやね。神様はおめえお金をもらうっていうことはしないんだから。さあ、これ以上動画的になんかカットしたくなるようなポイントを増やす前に探索してみよう。はい、どうも、こんにちは。行きましょうか。手力押し神社。手力押し神社か。車の音がうるさいからささっと奥へ。おっす、シャシャッ。さあ、手力を、手力お神社。手力で押す男って意味だね。まあネーミングセンスは相変わらず謎だなと思うけど、でも織田信長をなんていうのを題材に出すあたり400年はあるんだな。なんかある。ああ、戦勝祈願をして長山城を攻めでしょう。上手に、会社のね、奥さんの手術ったのね。すげえ、ちゃんと顔認証する。カメラが。すげえな。1534年から1582年。
もうほぼ500年前に生まれる人になりますよ。30年、30歳ぐらいしか行ってねえのか。50歳ぐらいだぞ。あ、50歳か、ごめんごめん。もうこの時点で怪しい神社やな。はい、では神社さん行ってみましょう。行ってみましょう。はい。おお。でも立派な神社だ。今だ。学校でいいことがありますよね。相当いいことがなかった子やな、かわいそうに。ひどい。だって学校でいいことがありますようにって書くような小学生にそんなことを言わせる学校って最低じゃない。あ、でもあれだな、ちゃんと絵までこういう戦国武将チックなやつがちゃんとある。織田信長さんチックなやつが。英検3級合格できますようにって。英検3級って誰でも受かるやろ。かっちゃんの近しい人で受かってる人います？俺。いたわ、目の前に。俺2級受かっとるもん。おお。だけど何も分かんねえけど、中学生に取らされただけだもん。五体満足で元気に生まれますよ。生まれてきてね。五体満足か。五体満足に生まれてきてねえやつがかわいそうな言い方を書くね、この人。ひどい。ここあれだよね。ん？出産多いよね。多いですね、なぜか。勝負運じゃねえの？うん、勝負運とか。そうですね、例えば試合に勝つとかそういうのだったら多分ここに来るのが正解なんだろうけど、出産多いですね。うん、みんなすごいな、こういうのってすごいな。俺あんまりこういうの興味ねえからな。かっちゃん学生の頃なんていうの、そういう水泳部とかそういうなんかあったんでしょ、うん、その高校の時もう運動部系入ってて、こういうの書いてたりしないんですもん。は？こういうのを買い取る暇があったら練習する。うん、スパルタ式。ここまで来て、はい、な、ここまで1時間、うん、2時間かけて来るぐらいだったら、うん、その2時間を水泳にかける。あ、ちゃんと泳いで1秒でもタイム縮められるようにみたいな。ここに帰ってさ、優勝できたら俺来るわ。だけどここまで2時間かけて来て、うん、な、その練習2時間を棒に振るか、な、ここに来ずにその2時間を1秒でも早く泳げる方法を考えて練習するわ。おー、現実主義。は？努力しない、努力しないと無理だろう。まあ健康運とかそういうなんて自分の力ではどうしようもないもんだろう。健康運とかさ、出産とかさ、そういうのはいいんやて。うん。スポーツってさ、神頼みじゃねえから。おっと、勝負運のこの神社ぜひ来てんじゃないか。だって、変な話さ、これを書いてさ、練習もしずにさ、はい、書いたから優勝できるわって言ったらできへんって。まあ逆にそこでね、その表彰台1位に輝いちゃってもね。そんなね、スポーツってね、甘い世界じゃないもん。優勝できたらそれは子供クラブみたいななんか、そうそう、ほぼほぼ序列がないようなやつ。皆さんね、本当に孫悟空とかね、ドラゴンボールとかさ、うん、ああいうのを見て学ぶとこがあるやん。強いもんが現れた、じゃあそれ以上の訓練をするっていう。うんうんうん。ドラゴンボールってそういうとこを俺はいつも見てるの。すげえなって。強いのが現れた、それ以上に練習をしてやるじゃん。そうね、うん、強くなる修行ばっかりするからね、そうそう、悟空さんは。僕も最初水泳やってた時、小学校で中学校生よりも早いで、もう自慢超えてたぐらい鼻が高かったから、天狗になってたから。だけど、日本一の中学生と勝負したら負けたっていうことに悔しさで練習したんだ。おお、うん、やっぱ日本一は早いんですもん、そういう。早いな。
だってこんなところで2時間かけてこんなことばーって何か考えて書いて、はい、お祈りしてやっとる日もあったら練習した方が絶対身になる。おどうだ絶対全否定しとる。あのいいことは言ってるんだけど神社は否定してるな。これが本殿になるのかな、この目の前のでっかい立派なやつが。だろうな、佐賀神社より低いな。佐賀神社より低いな。なんかパワースポットみたいなもの感じます？普通。おっとなんていうか立派な神社あるじゃないですか、こっちに。で、さらにその右の方を見るとなんか金目石みたいな、そういうなんか立派な石であったりするんですけど、特に だって織田信長っていう時点でもう、うん、まあ割とビジネス味が近くなっちゃうのはそうだけど、大丈夫なの竜どこだ。5円持ってきないの。本当にあるんですか。はい、どうぞ。もう演技が悪いよ。もう演技悪いわ。もう無理だわ。なんとか巡り。こちゃん腰が痛いとつれえな。つれえな。私はね年だからねつれえな。はい。すごい分かりづらいけど、本殿の龍って書いてあるから。本殿龍。これは分からんて。もうちょいデカデカと書いてくれないと。あ、こっちから行ける？無理じゃねえか。まあ、ケツは見えるぞ。龍の。文化財やって八幡宮か、こっち 八幡神社や、秋葉神社と八幡神社。なんだろうな、もっと真正面から見えるもんかと思ったけど、そうでもないんだな。古い年齢であれやね。おみくじやらないの、今日は。あるのかい。あるな。俺これがいい。はい、全部おみくじ写して何があるの。はい、これ金金みくじ、強運おみくじ、恋みくじ、日本の神話おみくじ。やっぱ強運。一回300円で高いな。いや爆笑しまった俺。手袋してるの忘れて消毒してる自分がいた。マジウケる。ではかっちゃんよ。俺300円。はい。いや、自分で引きたいって言ったやつじゃん。金みくじ。金みくじ。引きたいと思わんの。どっち？え、左側の金？金。じゃないの？よし。じゃあ、これ、皆さん、
300円。はい。入れたつもりじゃダメ。ダメです入れる先はポッケじゃありません行きますよ。はい。3枚。わしに金をくれ。さあどんな結果になるか。はい、ちょっとここじゃなくてあれだ、もうちょっと1、2、3。なんでそっち行くの？100円のでいいかい？なんで削るんや。この後もだっておみくじ行くんでしょ。小銭がなくなるよ。いいよ。なんで俺だけ100円にやらせた？300円なんや。いや、自分でそれでいいって言ったから。じゃあそれでいいか。俺はそんなつもりは何もない。それ子供おみくじって書いてある。こっちじゃないの。普通のおみくじ。子供は子供で面白そうだけど。ああ、いいので100円のこれで行ってみるのです。100円入れた？ちゃんと100円？実は50円っていう。はい、はい、買いました。じゃあさあ行きましょう。さあおみくじ結果を見るのです。めんどくせえないいじゃない、この宝箱を開ける前のようなワクワク感ねえ運勢はこんな早くおみくじ引いていいのかキッチ、キッチ。パッと明るく目先が開け、これから先の見通しが立つ時です。思い残しがないよう存分に活躍しましょう。しかしこういう時はいざ勢いに任せて行動をする傾向が強くなるので、勇み足をしないように気をつけること。できるだけ柔軟な姿勢を取りましょう。派手に見えてもちっちゃい字やな、内容を伴わずとならぬように。どういう意味や、どういう意味や、全部読んだ上で言う。仕事も表面的には好調だが、内実はちょっと辛い事情があるのでは。おう今なんか静かになってましたよね文章、印鑑、契約ごとのミスのないように全部ない仕事です。愛情、今は燃え上がって熱い状態だが熱しやすく冷めやすい。愛情、愛情で熱しやすく冷めやすいわ。暗示があるあるので自制せよ。見栄を張らぬこと。熱しやすくて冷めやすいは当たってる。あ、うん、2時間で冷めるで俺なんか適当に温めたスープや健康運、変化が激しい時なので、あ、いつもの調子を保つように心がけよう。重病な場合は要注意。要注意やな俺。学業、一瞬のひらめきを大切に。おお。腹を据えて当たれば何事もうまくいく。迷うことなく前進あるのに。とと突猛進迷うことなく突き詰めですってって書いてあります。これが目の入らぬか。いいこといっぱい書いてありますな。いや、いいこと書いてある。いいおみくじだ。出せよ。はい、まずそのなんだ運勢、うん、吉でございます。願い事、二つの願いを一度に叶えんとすれば悪し。二と追うものは一と追えずなことですな。まあありきたりの言い方だな。待ち人来る、しかし早し。待ち人来る早し。待ち人、うせもの、近いところにあり、出る。なくしたもの、まあ、すぐに見つかるっていうんだからいいでしょう、ほっとけば。なくしたもの、旅立ち、触りなし、問題なし。飽きない、商売。基地、大利なし。言うほど儲けない。学問、努力すればよろし。おう、動画の前半で、
かっちゃんが散々いた、うん、勉強は勉強もスポーツも努力は裏切らない、特に勉強は裏切らない、裏切らない、うん、矢移りお引越しですな、急ぐなって書いてある、4文字ひらがなで急ぐだ病思うより軽し、そんな大病にはかからないらしい、まあコロナ程度やろ、重病だよなまあどうせかかってもまたなんていうの軽症で済むっていうあれなのかもしれないけど、前100円の割にはめちゃめちゃ書いてあるなそんな感じですね、ということです、2人とも吉吉、仲いいな、はい、一応新年一発目に出す動画ないよなこれそれで吉はどうなんですの、どうでもいいんですけど俺こんなの、さておみくじも引いたし次へ行きますかな、糸切り持ちないのここ、ないですというわけでなんだ、というわけで手力押し、手力お神社でした。